さあ、始まりました。FM 日本。今日はですね、プロ野球のオールスターゲームの、CM ナレーションを、皆様に見てもらいたいなと思います。はい。と言いましても、オールスター、昨日で終わっちゃいました。はっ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 は。終わっちゃいましたけど、FM 日本の中ではまだやってるらしいので、見てもらいたいなと思っております。はい。今日は夢のオールスター。セリーグとパリーグのスター同士が夢の激突。セリーグ注目選手は阪神森下。オールスター最多得票を獲得。クリッとした目は女子の心を独り占め。対してパリーグ注目選手は万波レイエスの大砲コンビ。アベックアーチで球場を熱狂の渦に包み込むのだ。明日 FM チケットでチケット先行販売。夢のコラボを見逃すな。